Hey, レイマストロドゥバンニです。 Front Your Backyard 7th Album Fantastic Every Single Day リリック解説第2弾 Front Your Backyard の3枚目から英語の歌詞をやらせていただいてます。本日解説するのはこちら。 So fair So fair 言うたらずるくない、こっちの人がこっちの人よりも有利でもない、平等ってことやね。 Fair 日本語の Fair と一緒。さて今回のフロンティアバックヤードは何についてめっちゃフェアやんって言ってるんでしょうか。そして英語のリリックのこだわった部分、ライブで皆さんが一緒に歌うために意識するべきポイント、そういったところにフォーカスを当てて解説したいと思います。 Let's go! Alright, here we go. この部分が、ほらまずここ、こう分けていこうかな。 I know my singing be making some but this some we're just a little bitHappy today. これで I know my singing be making somebody somewhere just a little bit happy today ってなるわけ。僕の歌声はどこかの誰かに届いているはず。 Trap of the black coming back up my way. Trap ここね、 Trap と black と back、 ほんで、この手前の hap、 この happy の hap ねと、韻を踏んでます。この Trap of the Black って何なんやろうっていうと、ダークなエネルギーを持つトラップ、あざといトラップは Coming back at my way、 いつか自分に戻ってくる。 Trap of the Black coming back at my way で、このパートを作って高見さんに送ったら、まあ、最初めちゃめちゃ難しいんやけどって言ってたんやけど、口が慣れたらめちゃめちゃ気持ちよくなったと。これを聞いてくれてる皆さんも練習してみて、ライブでも言えるようにしてみてください。はい、来ました。この曲はノーナリーブスのゴータさんとのコラボ曲ということで、あのゴータさんがマイケル・ジャクソンマニアらしいんですよね。で、あのマイケル的なあのイメージを連想させるためっていうのもあって、Black White Black or White ジャゲダゲダケジャゲダゲダケみたいな曲あったよね。マイケル・ジャクソンの曲 Black White を、ここのサビに入れてるそうです。マイケル・ジャクソンの場合は黒人白人というイメージで言ってたらしいんやけども、高見さん的にはいいこと悪いことみたいな、こう真逆の2つのものを挙げてるっていう意味で黒白。高見さんのフィロソフィーが、哲学、高見さんの哲学がいいこと悪いことは同じだけ人生にはやってくると。だから最終的には、まあ、大して差はない。調子ええ時悪い時全ては平等にみんなにやってくるっていうようなあの意味があるそうです。なので Oh everything's so fair、 本当はね everythingis so fair なんやけど、タッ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 タっていうのにはめたくて、ここをねこうして is ってこういう風に省略できるんやけど、 everything's so fair ってここのスっていうのがねなんか長くなる、グルーブがおかしになる。これはもうあの良くないから、 everything so fair みたいな、こういう意味で everything's so fair って言ってます。全ては平等、みんなに同じぐらいいいもんも悪いことも起きると。 oh black and white the same、白と黒のバランスは同じと。ここは意味がすごい大事だったから、フェっていうのとセっていうのだけでも合わせたくてこうしてます。来た、コール&レスポンスのとこ。これはね、あの田上さんがこう言いたいんやけど、これって英語的にいけるみたいな感じで送ってきたやつだったと思います。バッチリやったんで、全然大丈夫です、これでいきましょうみたいな感じになりました。宣言、歌え、 Sing it louder、 もっと大きい声で歌え、 Sing it, sing it louder。 で、ここの I go nice and easy、 ここの部分、田上さんは関東の人やから、すごくいい感じで行くよっていう風に和訳されてて、ゴータさんは関西の人やから I go nice and easy、 同じ英語なんやけど、めっちゃええ感じで俺は行くでってこういう風に関西弁で和訳されてます。ここ Dancing, dance to the music、 踊って、で Dance to the music、 これはねおそらくやけど、高見さんが大好きなスライ&ザ・ファミリーストーンっていうファンクのレジェンドがいます。でそのアーティストの曲で Dance to the music っていう曲があるんよね。多分そっから来てんちゃうかな。でここ Easy と Music が韻を踏んでます。ここは文法的にもすごくシンプルで歌いやすいと思うんで、ぜひ皆さんライブでは一緒に歌ってください。Get a pen and write out a parabola for x. Funk it all we want to, but still a balanced effect. そう、これね、あのまず日本語漏れた時に x の放物線を書いてみなよ。これ何なんやろうと思ったんやけど、
立ちションベンのことらしいですね。ほんで、どんなにカッコつけても大差ないんだってわかるから、で、要は偉い人、すごい人、人気者、男前で、そうでもない人もみんな立ちションしたら同じ風にカッコ悪い、だからつまり平等ってことで、いいカッコしてカッコつけてもみんな一緒やんみたいな意味らしいです。で、外での立ちションは絶対に禁止ですよってタミさんが言ってました。 Funk it all we want to、 ファンキーな曲やから、よくファンクの曲で Funk it、 ファンキーにしようぜっていうのをいろんな意味に使います。ジョージ・クリントン、ファンカデリックの曲とかを聞いてみるとめちゃめちゃ言ってます。 Funk it all we want to、 どんだけカッコつけても、どんだけファンキーにしてても、Still, まだ balanced effect、 同じバランス、大差がないという。で、この effect は 4x を言い踏みたくて、こういう言葉のチョイスをしています。はい、いかがだったでしょうか。この歌詞の意味を聞いて僕が個人的に思ったのが、ゼロ学占いっていうのをインターネットでできんねんけど、誕生日と性別を入れるだけで、なんか自分のこう1年というか、こう人生のこうアップダウンが見えるんですよね。みんなええ時と悪い時がこうイコールで平等にあると、ルーティーンとしてこう人生をかけてずっとこうアップダウンを繰り返してるから、ええ時もあれば悪い時もあるっていうことを、この So Fair っていう歌詞を分析した時に思いました。 Alright, ライブハウスで会いましょう。レイ・マストロ・ジョバンニでした。バイ。